どうもどうもどうも、ひとみです。お疲れさん。はい。ということで、今回もですね、いつものごとく、ウクライナ問題のあるビデオを最後に流します。その前に、ちょっと気になることを皆さんに言っときますね。はい、何かと言いますと、前々回ぐらいにイギリスのトラス首相が辞任を表明したという話をしました。それでもって、ボリス・ジョンソンが復活するんじゃないか、やっぱそうなのか、やっぱりそういうシナリオだったのかみたいな感じで、おたけびじいが言ったんですが、ちょっとなんか間違いのような感じで、はい、ボリス・ジョンソン今回出ないんじゃないか、なんかということは、スナック、はい、インド人、はい、インド人の首相が初の白人以外の首相がイギリスで誕生するかもしれないということで、これはまたびっくりなんですよね。インド人だからダメなんだ、イギリスは差別主義の国なんだ、だから無理なんだというのは結構まとえてると思うんです。ただ今回はスナック来るかもしれませんね。裏でグローバリストが結構力入れてるかもしれません。とにかくイギリスで初のインド人っていうか白人以外の首相が誕生すると、これはこれで一方ではいいんじゃないの、イギリスも散った心を入れ替えて、差別なんていうのはもうなしにしていいんじゃないの、それはわかるんです、それはそれでいいんです。ただこれがただのインド人だったらいいんですけど、これがまた世界経済フォーラムとかね、あっち系と関わりがあるんで、やばい思ってます。どうなるか分かりませんけど、とりあえずおそらくそうなる可能性があるのかなと思います。なので、イギリスも結構やばい感じになってきました。日本に帰ろうかな、でも今の日本じゃ日本にも帰りたくない、どこに行きゃいいんだということで、次の移住先を今検討中です。ということで皆さん、はい、最後に、例のごとくウクライナ問題ビデオ流すんで、あとちょっと待ってちょうだい。ちょっとだけ前置きしときますね。要はウクライナ軍の兵隊さんがもうやめた、もうダメだな、もう無理、もうこんなことやってられないよっていう感じで、もう無理っていう、プライベートで撮ったような動画なんですけど、それを入手したので、とりあえず皆さんも見てください。こういう現実も実際に起きているということです。要はもうやめた、ゼレンスキーにもとにかくもう報告書出して、もう何なんだこれ、何なんだよみたいな感じの、そういう感じなんですよね。だけど彼らを迎え入れてくれないような体制で、警察がいろんなところで、待ち構えているみたいな情報もあるんだよねみたいなことも、この動画内で言っております。とにかくですね、マスコミが普通に流してるようなことだけではないんですよね。はい、もう複雑すぎて、もうしっちゃかめっちゃかです。ということで、とりあえず今回はこんな感じで終わります。ちなみにね、ちょっとカメラを変えたんですけど、どうかな、いい感じに映ってるかな。ということで、はい、今回これで終了。また新情報流します。イギリスどうなるんだろうな。スナック、インド人首相、いいんだけどさ、インドとは仲良くなれるかもしれないよね。でも世界経済フォーラムと絡んでるからな。これはまたまずい。Которые все выехали, то есть те, кто выжившие, выехали из Херсона. Мы отказываемся делать преступные приказы, а именно стрелять по своим и идти без быка, без оружия в наступление. Тут, что там, пацаны, вы там были, расскажите, как оно было. Что рассказать, зашли с автоматами, крыльями, минометами. Сейчас мы будем писать рапорт. На имя Зеленского, скорее всего. И отсылать по максимуму адвокатам, чтобы это все дошло до Зеленского, потому что нас уже, как нам дошла информация на ППД, именно в части, нас уже ждут и выставляют там полицию, выставляют там, укрепляют, чтобы мы только не доехали.